戦第2組です。正面スタンド前では12時30分から女子三段跳び決勝を行われます。プログラムは99ページ。日本学生記録は1998年、花岡真帆さんが出しました13メートル69。大会記録は1998年に同じく花岡真帆さんが出しました13メートル57です。出場選手を式順にご紹介いたします。正面スタンド前では12時30分から女子三段跳び決勝が行われます。